こんにちは、レトロ男子です。ここは岐阜県郡上八幡吉田川のほとりです。この町は水の町と呼ばれて、地元の人たちが古い町並みで清流とともに暮らしている美しい田舎町です。皆さん、20年ぐらい前に少年たちが高い橋の上から川へ飛び込むコマーシャルを覚えていませんか？その場所が吉田川にかかるこの新橋です。高さが12メートル以上あります。この高さですからね、勇気がいりますよ。でも地元の子供にとっては大人になる儀式なんですね。いきなり飛び込むのは無理なんで、練習をしてだんだん高さを上げていくそうです。この八幡橋から飛んでから最後に新橋に挑戦します。この町では昔からの風習がまだまだ続いているんですね。でも無謀なだけではなく、安全に飛ぶためのマニュアルが長い歴史の間に出来上がっているんですよね。この橋、通称学校橋と呼ばれているんですけれども、でも練習といっても結構高いですよ。10メートルぐらいはありますよ。ここを飛ばないと新橋は無理なんですよね。下流に見えているのが新橋です。正面に見えている洋館は元町役場です。そのたもとに新橋はあります。目立つ場所ですね。むやみに飛び込むなとの警告の看板です。毎年観光客が飛び込んで事故を起こしているそうですよ。この高さですから、練習なしにいきなり飛び込むのは危険でしょう。結構水深はありそうですね。吉田川で遊ぶ元気な子供たちのことを地元では川ガキと呼ぶそうです。子供たちが無邪気に川に飛び込む一つの夏の風物詩です。これからも続いてほしいですね。川と青空と白い雲、これぞ夏休みの思い出です。次は日本百名水の葬儀水を紹介します。葬儀水は水の町郡上八幡のシンボルです。でも地元の方にとっては普通の生活の場所です。郡上八幡は至る所で清水が湧いて、きれいな水が流れています。これが有名な葬儀水ですね。お水の湧くところは昔から神が宿るとよく言われています。地元の方にとっては大切な生活の場所であり、それだけに神聖な場所だったんでしょう。地元の方にとっては大切な葬儀水の利用の方法について書いてあります。有名な葬儀水いただきました。入り口には趣のある古民家カフェがありました。葬儀水を使ってられるんでしょうね。営業前だったので寄れずに残念です。右側はカフェかレストランのオープンガーデンになっているようですね。郡上八幡、至る所に水が湧いています。心が癒される風景が広がっていますね。次は古民家が数多く残っているエリアをご紹介します。ただし観光地にはなっていません。それだけに全く観光連れしていないので新鮮ですよ。ここは大型バスなどの駐車場になっている城下町プラザと言われる場所です。郡上八幡の観光の中心施設でしょう。お土産屋さんなどもこの付近にたくさんあります。素朴ですね。地元の野菜を売っていました。なんとメダカも売っていましたよ。こちらは履物屋さんです。盆踊りで履く下駄を売っていました。ここが古い町並みの入り口です。八幡町本町と呼ばれるエリアですね。この付近一帯に古い町屋が残っています。
お店もありますが、金物屋さんや文房具屋さんといった生活のお店ですね。古い洋館が建っていました。古い町並みの洋館はお医者さんが多いんですよ。昭和レトロな雰囲気でいいお宅ですね。やっぱり元お医者さんだったですね。この通りは本町通りと呼ばれています。この通りに面して古民家の町屋が並んでいます。喫茶店が1軒あっただけで、それ以外に観光のお店は1軒もなかったです。昔からの趣でそのまま生活を続けてられるんですね。この通りで唯一の飲食店の喫茶店です。でも雰囲気が抜群の喫茶店ですね。この本町通りの眺め、素晴らしいですね。長野県の奈良井宿によく似てますね。しかしこの場所を訪れる観光客の方はあまりいないようです。こちらは昔ながらの和風旅館ですね。こじんまりとしていい雰囲気です。どうですか、この宿場町の雰囲気。古民家や古い町並みの好きな方はたまらないでしょう。昭和レトロなこの看板、もう言うことないですね。通りの最後には長慶寺の山門が立っていました。縦札には埋もれてしまった幕末の歴史が書いてありました。江戸時代からの佇まいがそのまま残っている通りです。まだまだ日本にはノスタルジックな素敵な場所が残っています。こういう場所を皆さんに紹介するのが私のチャンネルの使命だと思っています。そして郡上八幡は古い町並みはここだけじゃないんです。町全体がすごいんですよ。今から小田原川を渡って観光客がほとんど行かないエリアをご紹介します。本町通りから小田原川を渡る橋です。川向こうにあるのが大乗寺です。戦国時代は山城だったそうです。今は静かな山寺です。秋は紅葉の名所だそうです。小田原川沿いに町屋が並んでいます。川沿いに積まれた石垣の上に民家が建てられています。歴史を感じますね。この通りも古い町並みの趣がありますよ。通りから小田原川に降りれる階段がありました。河原まで降りてみますね。冷たそうなきれいな水が流れていました。次はまた水の名所に案内します。元町役場に戻ってきました。この町役場の先に井川小道という水路があるんです。水路の横に小さな散歩道がついています。すごい水ですね。水量ですね。今さや鯉が放されていて悠々と泳いでいる姿が見れます。郡上八幡を濃縮したような美しい場所だと私は思っています。きれいな清流に泳ぐ魚たち。かつて私が育った町にもこんな川がありました。
散歩道を歩いていると川で遊んだ頃の思い出がよみがえります。最後は賑やかな新町通りの商店街の界隈をご案内します。宮ヶ瀬橋です。この先に新町通りの商店街があります。この付近も趣のある古民家がたくさん残っています。ツタの絡まった建物、趣があって素敵ですね。この橋の周辺はちょっとした商店街になっていたので散策してみました。本町通りの方に土産物屋さんや夜ちょっとお酒が飲めそうな居酒屋のようなお店が何軒かありましたね。でもどのお店も今風のそんなおしゃれなお店ではなく、レトロな昭和チックなお店でよかったですよ。郡上八幡で一番老舗の旅館備前屋さんです。一泊しましたが素晴らしい旅館だったので別動館にしますね。宮ヶ瀬橋から本町通りの方にも古いお店がたくさんありましたよ。こうして見てきましたが、郡上八幡は町全体がもうノスタルジックな素晴らしい雰囲気ですね。年配の方がこの町を訪れると遠い少年少女時代のことを思い浮かべると思います。ガイドブックにはあまり載ってないんですけれども、立町通りというのがあって、そちらもなかなか古い町並みだそうです。そちらも少し歩いてみますね。それにしても郡上八幡はお寺の多い町ですね。この付近が立町通りの商店街です。聞いた通りですね、この通りも古い町並みですよ。ここも重要伝統的建造物群保存地域、いわゆる重点県に選定されても一つもおかしくないような町並みですね。そしてお寺が本当に多いんですよ。この付近が町の一番端のようでした。建物の構造から見ても結構古そうな町並みですよ。この通りは知られていないことがすごいですね。最後に吉田川を見て休める絶好の休憩スポットを見つけたので紹介しますね。新橋の橋のたもとにあるカフェです。ヌーノルズさんと発音したらいいんですかね。ちょっと正確にはわからないんですけれども、テラス席があって開放的ですごく素敵なお店でした。それに川沿いなので風が通り抜けてすごく快適で気持ちが良かったですよ。吉田川、新橋、旧町役場が見れるので景色はもう最高でしたね。川の流れを見て川の音に包まれて飲むアイスコーヒー、これはもう格別な味でした。旅をするっていいですよね。ここのホットサンドがまた美味しかったんですよ。地元の名品名宝ハムが入っていました。美味しかったですよ。本当にのんびり休憩ができましたよ。郡上八幡、ノスタルジックでいい場所だったでしょう。街の景色が昭和のまま止まっているような場所ですね。ふるさとに戻るような気分で一度訪れてみてください。